はい、トメタです。今回は H ケースのあのキャタライザーをちょっとメタルキャタライザーをつけたいと思います。はい、はい、じゃあまずこちらの遮熱板ですねをちょっと取っていきましょう。入りづらいね。うん、こっち側にもねあるんですよ、ボルトが。入りにくいね。はい、で今あのこの遮熱板のボルト全部取ったので5箇所12345で取れました。はい、でこの後どうするんだろう。下のやつも取んなきゃいけないのか。あら、これキャタライザーのボルトないじゃん。ボルト飛んでどっか行っちゃってる。これナットもない。ボルトナットが1個ないのとこっちナットが1個ない。ボルトしかない。え？あれ、こっちのナットもないね。ナット飛んじゃってるよ、これやばくね、これマジで。こっちのナットもないんだけど。嘘、これボルト1個も止まってないんじゃないの。これありえる、そんなこと。やばいんだけど、取れちゃったよ俺。ほらナットここについてたのもないし。え？つけらんないじゃん、新しいキャタライザー。これボルトないと。マジかよ。じゃあこちらのセンターパイプとキャタライザーの根元をちょっとまず外します。よいしょ。よし。はい、今一応こちらのこれがね取れたので、ここは取れました。はい、で次に取るのはここ。よし、取れた。で次に取るのがここの遮熱板のところ。よいしょ。こちらはエクステンションで、よいしょ。よいしょ。よし、取れたっぽいな。はい、取れた。
よし。で、あとはもうあんまほとんど止まってるとこないと思うんだよな。あとはタービンとキャタ本体ぐらいかな、くっついてんの。よし。あとはそうそう、ここの O2 センサー、このモンキーで今撮ったので、よいしょ、はい。あとはあっちの方にいるタービンとキャタをつないでるボルトたちを取るだけと。はいはい、ね、今そこのねタービンとキャタの間のボルトナットを取ってるんだけど、ね、もうね全部折れて止まってなかったから、1個だけなのさ、このちゃんと止まってるのが。キャタライザーありえないでしょ、1個しか止まってないって。だからね、今なんとかねこの隙間をね駆使してね取ってるんだけど、これが取れればもう多分キャタ取れるね。よし。しゃあ、取れた。持つ外そうか、こっちで。あ、ちょっと。あ、いい？あ、いいよ。はい。外しちゃっていい？あ。はい。で、今キャタが取れたんですけど、ちょっと過酷すぎて取れる瞬間は取ってないんですけど。はい。で、O2 センサーのところになんか遮熱シールっていうのがあるんで。こいつをちょっとぐるぐるっと巻いていきます。こんな感じでいいのかな。はい、こんな感じでタイラップで止めます。タイラップで、はい。でね、これで今タイラップで全部巻いたので、これはこれで OK です。あとここの第一触媒にはこの遮熱板入ってるんで、これもあの取り付けしてください。このステーで取り付ける感じ。O2 引っ張れる？うん、上がんねえな、もうちょっと上がんねえな。いで、指挟まれた。うん、ちょっと角度が悪いな。角度が悪い。うん、密着しない。ちょっと待って。うん、来た来た、ちょっと待ってよ、入れるぞ。ああ、ナットが奥でいいんだよね、車側でいいんだよね。いや、ナットタービン側。ああ、あ、ナットが車側でしょ。バルクヘッド側。バルクヘッド側ね、はいはい。だから自分の方からボルト刺す感じ。はいはい。グッと押せる？うん、オッケー。うん、で今まだ、ちょっと待って、ちょっとこのタービン側にどうしてもボルト入んないんだけど、これナットしか入んねえや。え、あのタービンに当たっちゃって
絶対無理だわ。あ、ってことはあれだ、キャタがついた状態で、うん、ボルトがあった状態で入れなきゃダメだったんだ。逆じゃまずい？いや別に逆でもいいよ。いい？意味わかる？ああ。結構締めた今。今は締めたよ、片側は。ガスケットが入ってないんだよ。マジ？よいしょ、あ、OK。で、納豆は、その下側の納豆ってのは、ゆうた側から締められるの？俺側から？あ、下はこっちから多分締められる。いける？あ、そう。はい。で、ここの、キャタと、センターパイプの間も、取り付け終わって、ここは新しい球面ガスケットを使ってます。で、こっちが、O2 センサー。で、ここも、ちょっとね、ここなんとか合わなかったんで、ちょっと、まあ、なんとなくでついてます。で、裏からこんな感じで、で、これドライブシャフトの遮熱板ついてるんですけど、と、キャタの第一触媒の遮熱板がちょっと干渉しちゃって、ちょっと、ぐにゃっと曲げてつけてます。で、ここのボルトもしっかりついてるんで、っていう感じですね。はい。はい、じゃあね、今キャタ交換し終わったんで、ちょっととりあえずエンジン始動してみたいと思います。